はい、よろしくお願いします。今回は中学1年生の英語一般動詞丸3疑問と否定編をお送りします。で、今回はポイントを含めて全部で13問ありますので、まずね、一回動画止めていただいてチャレンジしてみてください。で、やってもらった後に分かんなかったり不安なところがあれば、今からね、自分が全部穴埋めやっていきますんで、聞いてもらえたらと思います。いいかな。では早速ね、まず1番のポイントからやっていきますので、どうぞよろしくお願いします。よし、じゃあ行きましょう。じゃあ毎回ね、言ってますけど、まあ1年生の英語で一番大事と言っても過言じゃないぐらいの一般動詞を、まあ、やっていると。で、前々回ルールから入って、その前がね、まあ基本編ということで肯定文やりました。で、肯定文、一般的な作り方が終わったので、次は疑問文と否定文やっていきます。で、ここで大事なのが、その一般動詞をね、使った文で疑問文と否定文を作るときに使うアイテムというか単語があります。で、それがこれ。DO で do です。do。もうこいつをしっかり覚えてください。そして使い方もかっつりなんだ。覚えてください。いいかな。で、まずね、その前にこの意味をやっていきましょう。まず1個目、一般動詞、噛むです。これで噛むと読みます。これで、来る。で、前回かな？前々回か。go ってありましたよね。go で go。書いておきましょう。go。これ go 行くなんですけど、go の時にね、言ったように、go は、go to ほにゃらら。go to 場所ですね、大体。で、その場所に行くって使い方をするんですが、come も同じです。come to 場所で、その場所に来るって使い方をしますので、ぜひね、come to で覚えておいてください。もちろんね、to 使わない時も出てくるんですが、ひとまず come to で OK です。で、次は listen です。listen。で、これはね、ちょっとひらがなで書かせてもらいます。聞くです。聞く。で、基本的に一番使うのは音楽を聞くで使います。音楽を聞く。それが listen です。listen。いいかな。で、これ、ここでちょっと出てくるので、そこでまた詳しく説明します。で、次は get です。get。で、これは日本語でもさ、何かをゲットするって言いますよね。そのイメージで分かりやすいです、これは。ゲットするって手に入れることでしょ？だから意味、手に入れるという意味になります。で、ゲットはですね、結構いっぱい意味を持ってて、あと、ある場所に、その場所に着く、到着するみたいな感じね。とかでも使ったりします。他もあるんですけど、ひとまず今回は手に入れるを覚えておいてください。で、ラストがプラクティスです。プラクティス。で、一番長いですね、今までやった中では。プラクティス。まずね、意味書きましょう。これで。まあ、スポーツとかね、まあ、楽器とかもそうですけど、練習するって意味になります。プラクティス。練習するです。で、ちょっとね、動画長くなっちゃって申し訳ないんですが、ちょっと余談で一個話させてください。このプラクティスね、結構、まあ、長いのもあるんですけど、書き間違いが起こりやすいです。で、どこで書き間違うかっていうと、割と、この C を S で間違えます。S。で、なんでかっていうと、英語でスっていう発音。ちょ、こうか。英語のスって、もちろん何種類もあるんですけど、一番やっぱりね、目にしやすいのは S なんですよね。S でスっていう発音をしやすい。まあ、TH でスとか、今回みたいに C でスとかもあるんですけど、だから、スってくるとどうしてもこれ SE ってね、行きやすいんですが、これを気をつけてほしい。で、今 C ありましたよね。 C っていうのは最後のね、プラクティスのところのスみたいな発音で使ったり、あとこっちひらがなちった。 C はね、クって発音を持ってます。まあ、ここそうですよね。プラクっていう C がクの発音なんですけど、あとは例えばこの単語 cat ありますよね。これ、まあ、猫ですけど、C がクで、A がアで、クは、だからこれくっついてキャになるんです。クワッみたいな。ほんとね。まあ、キャまで言ってないけど。C がクの発音を持ってるんですが、そう。だから、どうしてもね、このスの発音で結構引っ張られやすいんで、そこを気をつけてください。いいかな？ちょっと余談長くなっちゃいましたけど。では、本編行きましょう。で、まず1問目が、あなたは剣ですか？っていう疑問文。ね、質問してますね。で、これは先に答え書いちゃいましょう。よいしょ。Are you can です。Are you can? ね。do 使ってねえじゃねえかと思うかもしれないんですが、ここの区別が非常に大事です。
さっきもね、ここに書きましたけど、do を使うのは、一般動詞を使う文。その一般動詞を使って疑問と否定を作るときに do が出てくるんです。あなたは Ken ですか？これ一般動詞ないですよね。つまり B 動詞を使う文。で、B 動詞を使うときに疑問文、クエスチョンマークのね、質問する文を作りたかったら B 動詞が前に出てくるがルールでした。だから、これはもともと You are Ken だったのが、are が前に出てきて、are you Ken となって、あなたは Ken ですかという疑問文になります。つまり B 動詞の文です。これは。いいかな？じゃあ、それの答え方。まあ、これは復習になりますけど、答え方は、yes。まあ、あなたって聞かれたら私で答えるんで、I を使います。で、これも B 動詞を使って答えるから、yes, I am。じゃあ、no の時はどうするかっていうと、no, I'm not。で、答え。まあ、これは復習なんでね、こうだったよね。で、もうちょっと終わりにしちゃいます。で、こっからです。じゃあ次。あなたは英語が好きですか？という疑問文、ね、を作っていきます。質問したい文を作ると。で、ここでポイントなのは、こいつです。好きですか？好き。この好きっていうのは、まあ意味をね、ちょっと前回まで出てきてる単語なんですが、一般動詞の like を使います。like。つまり、好きがある時点で like 使うな。あ、一般動詞の文か。じゃあ、一般動詞だから、あを、B 動詞ね、さっきみたいに、ああいうって質問することができない。B 動詞使えないからね。じゃあどうするってなった時に、ああの代わりというかその部分に do を使えばいいんです。ああいうだったのが do you に変わるんです。こうやって。で、あと like をここに入れて、do you like English? これもね、疑問文なんで上上げてください、最後。do you like English? いいかな。もともと do を取ります。取ると you like English。あなたは英語が好きですっていう普通の文になります。で、それを疑問文にしたかったら一般動詞ね。使ってるときは最初に do を入れればいい。do you って聞けばいい。だから、まあ、あなたはほにゃららですかって聞くときに are you っていう文と do you って文が今あります。2個みんな覚えてる。この段階で。それを使い分けれるようになってほしいんです。何が違うかっていうと、一般動詞を使うなら do you なんです。B 動詞を使うんだったら are you になる。いいかな？この違い、ぜひ覚えておいてください。で、答え方はですね、あなたはって聞かれたら I で答えましたよね。私はって同じです。だから、yes, I で来るんですけど、do を使って質問したら do を使って答えます。yes, I do って。で、no の時は同じく no, I まで同じなんですけど、ここに、これが来ます。ちょっと単色形って書いちゃいますね。No, I don't. No, I don't. で、この don't は、do not の単色形です。だから、No, I do not. って答えてももちろん OK なんですけど、基本的にはこっちで書くことが圧倒的に多いので、これで覚えちゃってください。もちろんね、don't が do not の単色形ってことも覚えておいてください。ちょっとね、まあごちゃごちゃするように感じてくるかもしれないんですが、ここまでぜひ頭の中で整理してほしいとこなのでね、ぜひ頑張ってください。では、右側ね、今度否定文やっていきましょう。私はボールを持ってません。何々持ってない、してないよっていう、ね、否定文になってます。で、どうするかっていうと、まずね、私はなので I からスタートします。まあこれはいいですね、カットしましょう。で、あと、あ、ボールがあるからボールもカットしておくと、残りが持ってませんなんだよね。で、まあ、意味から見て否定文ってのは分かります。で、もう一個大事なのが、ここ、持って。つまり、持つっていう単語を使いたいと。じゃあ、持つなんだっけっていうと、まあ、持っているんだよね。ハブでした、ハブ。で、これは一般動詞です。ハブ。まあ、意味から分かるけどね。持つはハブで一般動詞だと。じゃあ、一般動詞を使った否定文どうするかっていうと、I の後ろ。まあ、正しくは一般動詞の前に、don't を入れます。さっきと同じです。こいつです。I don't で、一般動詞の have を持ってくる。I don't have a ball って言うと、私はボールを持ってないよっていう意味になります。で、don't を取りましょう。一回。隠します。そうすると、I have a ball となります。こうすると、私はボールを持ってますだよね。I have a ball だったら。で、その一般動詞の前、に、don't を入れることによって、否定文に変わるよっていう。
だから意味だと、ルールとしては一般動詞の前にドンと入れればいいんでしょうでいいから。覚えることはね。これで否定文の作り方となります。じゃあ、次です。私は空腹ではありません。つまりお腹空いてないよってことね。空腹って、空腹、お腹が空いてないよっていう文を作りたいんですけど、これまず愛があるから私はカットして。これ、hungry。これ空腹ね。覚えておいてください。hungry、空腹。お腹空いてるよってこと。で、それの否定文なんですが、これ実は一般動詞ないんですよね。これ空腹ってたまに一般動詞と間違われるんですけど、これ一般動詞じゃないです。なぜかっていうと、一般動詞。動詞っていうのは基本的に動きを、ね、動きを表す言葉なんです。いい？で、空腹っていうのは、ちょっとね、一瞬動きっぽく見えちゃうんですけど、これ様子なんですよね。お腹が空いてる様子なの。喉が渇いてるとかもそうです。疲れてるとかもそう。全部様子。悲しいとかもね。だからこれ一般動詞ではない。だから一般動詞じゃないんで、B 動詞を使いたいんです。いい？ B 動詞。じゃあ、B 動詞を使いたいから、I の後ろは、アムですよね。I am がセット。で、それの空腹ではありませんにしたいから否定文にするために、B 動詞の後ろに、not を入れれば、I am not hungry ってすることで、私は空腹ではありませんという意味になります。だからこっちとね、同じなんです。B 動詞を使うか、一般動詞を使うかによって否定文の作り方も変わります。まあ、B 動詞はね、今までみんな勉強してるんで OK かと思うんですが、一般動詞に関しては一般動詞の前にどんどんつけてくださいっていう感じ。いいね。ではちょっと行きましょう。私は音楽を聴きません。愛があるから私はカット。ミュージックがあるから音楽カットしておきます。で、あとは聴きません。聴くね。さっきやったこれです。リッスンです。で、まずリッスン使いたいんですけど、リッスン使う前にドンと入れたいから、否定文だからね。一般動詞を使う前にドンと入れるんで、ここにドンと入れましょう。 I don'tで、listen。で、ここでね、覚えておいてほしいのは、音楽を聴くっていう言い方は、listen to music。これもセットで覚えちゃってください。listen to music。これで音楽を聴くです。to が入ります。いいかな？だからさっきのね、もうしつこくてほんとごめんなんだけど、don't を取ると、I listen to music。私は音楽を聴きますになります。で、それを否定文にしたいから、listen の前に don't を入れて、私は音楽を聴きません。I don't listen to music になります。いいかな？よし、じゃあラスト行きましょう。ラストは全文で書くやついきます。あなたはサッカーを練習しますかですね。まず、しますかなんで疑問文だなと、ここで思ってください。疑問文だなと。で、一般動詞使うかなって考えると、練習するが入ってる。やりましたね、さっき。practice です。ということは、一般動詞を使う。一般動詞を使って、あなたはって聞きたいから、全部赤で書きますね。最初、do you から始まります。do you って。で、あとはもう do をないと思って、普通に一般と、普通の文を書く順番と同じなので、主語の後に動詞、動詞練習するは practice です。ね、do you practice? で、何練習するの？サッカー練習するんで、入るかな？サッカーで疑問文だから忘れずにクエスチョンマークつけて Do you practice soccer? ってすればあなたはサッカーを練習しますかという文が完成します。いいかな？ぜひね、まあ、本当ね、ちょっとこの辺ごちゃごちゃするんですよ。 Do が入ってくるから Are you なのか Do you なのか Don't なのか I'm not なのかどっちだよみたいななってくるんですが、ルールとしては使うのが B 動詞なのか一般動詞なのか、この違いだけです。だからそれぞれの疑問文、否定文のね、作り方を覚えてもらって、あと練習してもらえれば必ずできるようになりますので、ぜひね、ちょっと参考にしてもらえたらと思います。では今回は一般動詞の疑問文と否定文やらせていただきました。今回の授業はこれで終わります。以上です。ありがとうございました。